はい、どうも、白熊先生です。今日はですね、YouTube 業界最大手の UUUM がですね、お笑い業界最大手の吉本興業と業務提携することを発表しました。今回の動画はですね、それの詳細、そして今後ですね、両者間でどんなことが行われていくのか、そして最後にですね、この業務提携に関して少なくともお笑い好き、お笑いファンからするとですね、その今回のことはですね、全然歓迎されないであろう理由は一体何なのか、このあたりについてですね、僕なりにいろいろと話の方をしていきたいと思います。まずですね、この度吉本興業と UUUM が業務提携したわけなんですけども、どんなことがですね、具体的に行われていくかというとですね、吉本興業の芸人さんは今どんどん YouTube チャンネルを始めていってるわけなんですけども、現在ですね、約800チャンネルあるみたいなんですね。はい。そのですね、800チャンネルに関してですね、UUUMのですね、豊富なノウハウをですね、持ってしてですね、それをサポートの方をしていくってことなんですね。こういう風にしたらチャンネルが伸びるよとかね、そういうことなんでしょうね。はい。でですね、他にはどんなことが行われるかっていうと、チャンネル同士、ね、芸人の YouTube と YouTuber のチャンネルの、コラボですね。はい。コラボだったりとか、合同イベント開催とかね。他にはですね、そのね、UUUMの YouTuber たちがマスメディアに出演するために、吉本興業で推していくみたいなね。はい。だからテレビ出演とかそういうことなんでしょうね。できるように、吉本の方で、推してきますよ。こっちからね、サポートしますよ。みたいなことなんでしょうね。だから、はい。で、他にはですね、何かというと、カジサックさんとですね、ヒカキンさんのですね、じゃコラボ動画が、じゃそれにあたってですね、第1弾として投稿されることが決定したとかね。大体こんなとこですかね。だからですね、お互いのですね、お互いですね、今ですね、不足している部分を補い合って一緒に頑張っていきましょうよと、そういうことなんでしょうね。はい。だから、吉本興業からすると、ね、言ってみたら YouTube チャンネルに力を入れてたのは周知の事実ですから、それをですね、分かりやすくぐんと伸ばすために UUUM の力が借りたいと。で、UUUM 自身はですね、はっきり言って最近超大物 YouTuber がものすごい勢いでやめていっていてですね、株価もどんどん落ちていってというですね、完全にですね、どん詰まり状態になっていってたんで、ここでですね、業界最大手の吉本とタッグを組むことによってですね、その自分たちの自社のですね、YouTuber たちがさらにいろんなメディア、いわゆるもっと分かりやすいところで言うとテレビとかですね、ところにですね、出演する機会をさらに増やしてってとかね、そういったことにつなげていきたいんだろうなってことなんでしょうね。はい。でですね、じゃあこれがですね、これがですね、一連のね、詳細なわけなんですけども、僕はですね、これを知った時に正直言ってお笑いファンは喜ばないだろうなって思いました。お笑いファンは普段ですね、全然お笑いとかもう見ないよ、テレビも全然見ないよ、もう YouTuber のね、動画しか私は見ないよみたいな子供たちって今の時代本当に多いですから、そういった子たちがね、どう思うかちょっと一回置いておきましょうね。じゃなくて、僕が今言ってるのは少なくのお笑い好きな人、本当に芸人さんが好きで、なったらバラエティ番組とかも好きで、まだまだテレビとかも全然見ますよ、少なくのバラエティ番組は全然見ますよみたいな人全然いるじゃないですか。ああいう人たちからするとですね、僕ははっきり言って このですね、資本業務提携についてですね、歓迎されないんだろうなっていうふうに正直思いました。はい。じゃあなぜかというところですね、ちょっと何点か言っていきます。はい。まずはですね、何かというと、基本的にお笑い好きな人たちは、芸人の方が YouTuber より圧倒的に面白いと信じている、思っているからってことですね。はい。これどういうことかというとですね、確かにですね、今の時代っていうのは本当に、例えば東海オンエアさんとかフィッシャーズさんの方が、ぶっちゃけ年収もありますよ。年収もあるし、Twitter とかそういう SNS のフォロワー数も多いし、動画のね、再生数とかだったかな、とかですね、チャンネル登録者数なんて、いわゆるですね、芸人で YouTube をやってる人たちに比べたらですね、比べ物にないくらいあります。はい。で、やっぱりそういうのもあるからですね、いわゆるですね、 YouTuber しか見ないような子たちからすると、そういった部分っていうのはですね、自分たちのですね、主張する際の強みになるわけですよね。いやいや、芸人なんてよりさ、やっぱりフィッシャーズの子面白いから、だって見てよ、動画の再生数がこうで、ああでどうでとかね、いくくらいでもね、言いようがあるわけじゃないですか。ただですね、どれだけその人たちがそういうことを言ったとしても、やっぱりですね、お笑い好きの人たちからすると、いやいや、確かに数では勝ってるかもしれない。でも、やっぱりね、面白さでは全然違うから。面白いのは芸人だからっていうね、主張する人がやっぱりほとんどなんですね。ね、やっぱりその芸人の方が面白いってめちゃくちゃ信じてるんですよ。でですね、やっぱりね、そこはどんなところにね、感じたかっていうとですね、僕はですね、最近の象徴的なね、事件でいうところで言うとですね、ジュニア小籔フットの YouTube チャンネル解説、ここだと思うんですよ。はい。これ何かというとですね、ここ1ヶ月前くらいかな、1ヶ月前くらいなんですけども、千原ジュニアさんとですね、小籔さんとですね、フットボールアワーさんか、の4人がですね、YouTube チャンネルを始めたんですよ。で、この YouTube チャンネルのですね、評判がめちゃくちゃいいんですよね。いわゆる
お笑い好きの人から、うん、まあこの4人がですね、本当なんてことない、もうただの空間にただ4人がいて喋ってるだけなんですけども、爆発的に面白いんですよ。じゃあなんでそれが爆発的に面白いかっていうとね、4人でただ今日このですね、部屋にいるだけにもかかわらず、そのですね、そんなゲーム考えるみたいなですね、何かしらのゲームを考えたりとかして、それを4人でやっていくんですけど、ただそのゲームを4人で楽しんでるだけじゃなくて、ちゃんと面白さをそこに乗っけてくれるんですよね。うん、いわゆるその喋りのですね、技術だったりとか、ワードセンスだったりとか、ね、返しだったりとか、かぶせだったりとか、間とかタイミングとか、そういろんな技術のですね、もう集大成みたいな。うん。ですね、動画なわけなんですよ。うん。だからこれはですよ、本当にいわゆるですね、その一人一人のですね、能力の高い人たちがですね、それをですね、お互いがね、お互い生かし合ってるみたいな、とんでもなく面白い動画なんですね。うん。で、僕自身もですね、このチャンネルは大好きでですね、更新されるのめちゃくちゃ楽しみにしてるんですけど、コメント欄とか見たりもするんですよ。このね、YouTube チャンネルに関して。で、そうするとですね、それの感想がもう面白いっていうよりも、なんかね、感動すら覚えてるくらいのね、コメントが多いんですよね。うん。すごいみたいなね。はい。なんて、これすごくなんて面白いのみたいなね。うん。で、すごくみんな言うのが、やっぱりプロの芸人ってちげえなっていうことをめちゃくちゃみんな言ってるんですよ。うん。ね。これを見ちゃうと、もうこんな面白いの見ちゃったら、やっぱりプロの芸人と比べて、ね、YouTuber って一般人の素人なんだなってことがよくわかるとか、そんなコメントがめちゃくちゃ多いんですね。うん。まあ、もちろんですね、そういうことをね、言われて腹が立つですね、YouTuber ファンのいる人もいるかもしれませんけど、確かにですよ。確かに僕はそう思っても仕方ないかなっていうくらいですね、このチャンネルは面白かったりするんですよ。うん。ね、確かなセンスや能力、技術がね、きっちりとですね、まあね、そこにね、そぎ込まれてる動画というか、それでいてめちゃくちゃ極力シンプルみたいな。うん。でですね、やっぱそういったですね、ことから見ても、やっぱりですね、芸人さんの方が YouTuber より面白いと思ってるお笑い好きがほとんどなんですね。という状態からすると、まあ先ほどですね、今後こういうことやってきますよっていう中で言うと、コラボとかですね、コラボ。うん。YouTuber と芸人さんのチャンネルでコラボしますよってなった時に、果たしてですよ、果たして少なくともそのお笑いファンがそれをね、喜ぶのかなっていうね。はい。果たして喜んでくれるのかなっていうね。うん。ジュニア小籔フットの YouTube チャンネルが東海オンエアとの YouTube チャンネルとコラボした、やったーってお笑い好きは思うのかなっていうね、ここなんですね。はい、これまず一つ目ですね。じゃあ続いていきましょうか。はい、続いては何かというとですね、吉本興業の力でですね、ウームのクリエイターがメディアに出れるよう押していくって言ってますけど、いや、そもそも能力がないからテレビに定着しなかったのにまた押すの、それをね、お笑い好きは見たいのっていう、ここですね。はい。これどういうことかというとですね、皆さん、最近もそうかな、うん。まあ、しばらく前からですね、YouTube に、YouTuber の方がですね、テレビにちょこちょこ出だしたじゃないですか。出だしましたよね。うん。で、時にはですね、でかい番組にも出たりしました。はい。ただ皆さん考えてみてほしいのが、なかなか定着化しませんよね。定着化。うん。要は、どっかの番組でドカーンって跳ねて、その結果、いろんな番組にも出まくったりとか、そういうことどうですか？あんまり見なくないですか？ね。まあ、出続けてることは確かなんですよ。誰かしらの YouTuber が何かしらに出続けてることは確かなんですけども、明らかにですね、定着化しないというか、大きなムーブメントになってないというか、あ、最近この YouTuber どの番組でも見るよね、みたいな、そういったことが何も起きてないですよね。うん。いわゆるタレントの方ってそういうのが起きたりするじゃないですか。ね。例えば最近だと、最近ちょっと前にもあるじゃないかな、滝沢カレンさんっているじゃないですかね。あのね、トンジンカのことばっかり言うね、すごい可愛いモデルさんいるじゃないですか。あの人とかもどっかの番組でドカーンって跳ねた瞬間に、最近もどこ見ても滝沢カレンばっかだなみたいなね、そんな時代がすごくね、起きたりするじゃないですかね、テレビっていうのは。うん。で、それでいくと YouTuber の人たちっていろんな大手の番組に全然出たりもするんですけど、そこから繋がっていってる感が全くしないんですよね。うん。じゃあなぜそれが繋がらないのかっていうと、そこで、まあ、少なくともテレビ上という点で面白さを全然発揮できてないからなわけなんですよ。テレビの人たちが、いや、こんだけ面白いことしてくれたら、これから先もこの YouTuber の誰々さんとか呼ばなきゃねって全然業界内で思われてないっていうことなんですね。うん。で、やっぱりそれは、まあ当たり前っちゃ当たり前なんですよ。だってテレビと YouTube チャンネルって勝手が違いすぎますもん。うん。YouTube チャンネルっていうのはセルフプロデュースですから、自分が面白いと思う企画を自分がやって、それを自分が面白くなるように全部自分の手で編集して出せますよね。うん。ただ、編集っていうのはテレビにおいてはですね、ね、言ってみたらその制作側がやるわけですよ。で、もっと言うとテーマとかも制作側が決めるわけなんですね。うん。つまりそのテレビに出て面白いことをするって、つまりどういうことかっていうと、テレビ番組がそのですね、出演者に、この番組では何をね、望んでいるのかってことをきちんと理解して、それを全うして、で、全うした上で自分なりの面白さもそこに足すみたいな、そんなめちゃくちゃ難しい技術がですね、テレビで活躍するにはですね、まあ求められるわけなんですよ。うん。で、さらに言うと、テレビっていうのは言ってみたらですね、これジャズ、もうセッションみたいなもんですから、いろんな人たちのフリートークがですね、すごいですね、飛び交うわけなんですね。うん。
ね、場の状況が全然変わったりするわけですよ、2点3点。ってなった時に、そこにきちんと対応して芸人さんたちって、やっぱりアドリブ能力が半端ないですから、あの人たちって。うん。だってあの人たちって普段舞台、お笑いとしてですね、要は舞台でめちゃくちゃ鍛えられてますから、舞台ってまさにノー編集じゃないですか。当たり前ですけどね。ノー編集のですね、その場限りのものじゃないですか。ああいった舞台で毎日ですね、まあネタやったりとかコーナーやったりとかしてね、鍛えられてるわけですから、それはテレビでも通用する人は全然いますよね。まあただそれでもテレビも通用しない芸人さんもいますけども。うん。ね、そういう風にめちゃくちゃですね、いわゆる脳編集の場で鍛えられてる、ね、板の上で鍛えられてる芸人さんだって、ね、通用しない人だっているかも、通用しない人だって全然いる。そんなですね、難しいテレビに、YouTuber の人たちがですね、ただ人気があるからって呼ばれて、果たして活躍できるかって言ったら、それは活躍できなくて当然じゃないですか。うん。で、実際問題はですね、やっぱりお笑いファンの人たちはですね、それを見て、わぁ、やっぱなんか YouTuber、なんかテレビだと全然面白くねえな、なんかテレビ出てたの見たけど、面白くねえなっていう人多いんですよね。うん。そんな YouTuber を今更吉本のゴリ押しでね、再び出したとして、果たしてそれ誰が喜ぶのっていうね、まあ、YouTuber 好きのね、ファンの人たちは喜ぶかもしれませんけども、少なくともですね、お笑い好きのバラエティ大好き、芸人さん好きでバラエティ番組いっぱい見てますよって人は、まあ、喜ばないんじゃないかっていうふうに僕は思うという話です。はい。というわけで、ね、今日はこの辺で終わります。この話にちょっと共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録、あとコメントもあったらお願いします。どうもありがとうございました。